皆さんこんにちは、杉です。お久しぶりでございます。今まだね、アメリカにいるんですけれども、今日はね、とある一日の様子を、動画で撮っていきたいなと思っております。実は今日はね、アメリカ最終日ということで、明日のフライトで日本に帰る予定でございます。なので、もう最終日のとある一日っていうことですね。まあ最終日なので、特に何っていうよりかはお土産巡りっていう感じだったり、まあ最後に見ておきたいスポットを、特にピッと浮かばないんですけど、ピッじゃないか、パッパッと浮かばないんですけど、今ね、サンフランシスコにいるんだけど、サンフランシスコってあのベイマックスのモデルのなってる街だったりとか、私の大好きなね、あのフルハウスっていうドラマがあるんですけども、まあ、それの舞台となってる街だったりとかして、結構可愛らしい街なので、そこら辺もね、みんなにも見せたいなと思います。というか、めっちゃ黒くなったと思わないですか？カンクンっていうね、リゾート地に行ってたんですけども、しかもさ、これはもうゴルフ焼けで、あの海焼けと全く関係ないんですけど、これ塗ってなかったらさ、変な焼き方して、どっかのなんか部族の称号みたいな感じの焼け方して、超ダサいんですけど、健康的な朝日さんになっちゃいましたね。昨日から食あたりで、こう呼吸がね、浅い感じがすごくこう気持ち悪いので、ヨガやったらすごい気持ちよかった。だから今日も引き続きヨガをやっていこうかなと思います。今ちょうどサンフランシスコのカストロっていうあの地区にいるんですけれども、ここがゲイタウンとしてすごくなんか有名な場所なんですね。ちょっと高台にあるので、すごくね、ここ眺めが綺麗なんですよ。今ちょうどね、向こう側の山からあの霧がブワーって一気に落ちてきて、ちょっと向こうのダウンタウンをかぶさってしまったんですけれども、後でね、向こう側の方に、ね、行こうかなと思います。ちょうどど真ん中にレインボーの旗がひらひらとなびいてると思うんですけども、あそこがカストロ駅のところですね。まあ、後で行くけど、レインボーの旗がたくさんあって素敵な場所です。ちょっとヨガしようかな。めっちゃ乾燥してるの、喉すごい乾くしね、皮脂防止系のものとかパウダーとかほとんどつけない。日差しにね、もう本当にたくさん当たったので、ここら辺のもともとあるシミそばかすがね、なんか濃くなった気がする。浮き出てきてる。 OK、 あとは出る前にリップをつけたら完成。見てよ、この坂、下ったと思ったらまたギュンって上に上がるの。こんなんまだいい方だと思う、この坂なんか。ということで、準備ができたので近くの駅までね、歩いて向かいたいと思います。で、さっき見た通りね、だいぶ高台にあったから、ずっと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 下っていくんで。これは何ですか？これはラベンダーじゃない？ラベンダーだよね。サンフランシスコの気候がね、なんかもう年中一定なのかな、なんか15度から25度とかそれぐらいの気候なので、植物たちがね、とってもね、嬉しそうに育ってる。あ、これとかも可愛くない？このお花もそうだし、あの多肉植物、あ、多肉植物の花なんだこれ、知らなかった。多肉植物もすっごいたくさんいろんなところに生えてる。ほら、こっちも素敵。多肉植物さ、なんだかんだ日本で育てるの結構難しいよね。お花屋さんのお花もとっても可愛い。このブーケもすごい好き。あと、さっき見てた多肉植物、こんな大きいのも売ってるのね、素敵。あと、お家も素敵だよね。あのフルハウスのね、オープニングに出てくるようなちょっと縦長のお家が多いですね。このお家はとってもビビッドカラー、どこもやっぱりね、個性があるお家のカラーしててね、すごい可愛いの。カストロストリートでございます。すごくね、短い距離なんですけども、ほらね、レインボーのなんていうんだっけ、渡るところ、歩くところなってたりとか、
もう街中がレインボーカラーで溢れてるの、めっちゃ愛を感じる。これかわいい、レインボーキューピッド。これ火星ちゃんにいいかな。ここは本屋さんかな。本屋さんだね。並んでる本も LGBT 系ですね。この本もジャケットがすごい好き。これ日本人じゃない？日本人だ、ジロー奥間。日本なんか特にね、クローズドだったと思うから。ここは絵本コーナーなんだけど、見て、子供に読ませる本が、両親がダディとパパ、あとこっちはマミーとママ。ここら辺も子供用の絵本なんですけど、ハービーミルクっていうね、まだ LGBT とかこう浸透していなかった時にこう活動していた政治家さんのお話ですね。素敵。こういうのが当たり前に本屋に並んでるっていうのがね、めっちゃ素敵。ここは衣装のパーツとか売ってますね。ドラッグクイーンさんとかの衣装のパーツとか、こういうところで見つけるのかな。生地が全部かわいい、ガラガラでかわいい。雑貨屋さんもたくさんあって、見るだけでもすごい楽しかった。あの旗ですね、家から見えてた旗、でっかいレインボー。ここにもハーベミルクさんいますね。さっきの絵本で描かれてた人、ゲイ YouTuber のね、カズエちゃんからね、サンフランシスコ行く前にいろいろ教えてもらって、今となってはいろんなところでね行ってるプライドパレードとかも、最初の最初の原点はこのサンフランシスコのカストロストリートだったらしくって、それをきっかけを作ったのが今のハーベイミルクさんなんだって。見て、カストロの駅のエスカレーターもレインボーなの。かわいい。広告もセフォラの広告が今は飾ってあるんですけど、これも LGBTQ のポスターになってますね。パウエルステーション。お土産とか買い物に来るならね、このパウエルストリートに来れば一発かなと思って、まずブルーミングデールズがあって、隣にはノードストローム、その向かいにはアンソロポロジーもあるし、あとはセフォラもターゲットもホールフーツも、なんだかんだいろいろね、この駅の周辺で揃ってて、歩いて行ける距離なのでおすすめっていうか、まあ初めてここら辺ぐるぐる回るんですけど、いろいろ見ていきたいと思います。雑貨もセールになってたりするからね、結構アンソロポロジーの雑貨が私は好きかな。あとキャンドルとかもいい香りよ。確かにフードコートを見つけたので、ちょっと何かつまもうかな。なんかすいちゃった。ロブスタースープとチーズケーキにした。美味しそう。いただきます。ロブスターはどこにいるんじゃこれ。粉々やん。いねえ。クラムチャウダーにしようかと迷ったんだけど、飲んだことないロブスターにしてみた。ブルーボトルコーヒーに来ました。日本にもいくつか店舗あると思うんですけども、これサンフランシスコ初のカフェですね。ここはちょっと小さめかな。チョコレートとチョコレートとチョコレートと下痢止め。このブランドもね、サンフランシスコのブランドみたいですね。ちょうどいいサイズ、お土産サイズに。ここね、行ってみたかったんです。ザ・コンテイナーストア、収納ボックス専門店。収納ボックス
ばっかり。さすがに持って帰れないけど、なんかニトリ的な感じかな。収納好きにはたまらないんじゃないですか、この絵面。これいいじゃん。ちょうど布団を収納するのを探してたんですよ。これ、うん、クリアだから中身全部丸分かり。え、いいじゃん。これめっちゃいいじゃん。靴入れ。ほら、クローゼットにバーって。これもいいじゃん。こうカバンを、さっきのあのクリアシリーズでカバンとか靴とかを、これだこれだ、ここに入れれんので、上にねちゃんとハンガーついてるから、へえ、欲しい。これすごい、これすごい。ブラジャーを、カップを綺麗なまんま収納できる、なんかカップホルダー的なやつ。見て、お茶の引き出し。毎朝こうやってお茶選べたら超幸せだろうな。ミニミニコンテナー、めっちゃ可愛い。結構買っちゃった。100ドル近くいろいろ買っちゃったかも。やっぱりインテリア雑貨見るとめっちゃ楽しいね。だいぶ日も落ちてきたんだけど、これでも8時半とかめっちゃ明るい。もうすぐ9時ですよ。9時でこの明るさ。ここだ、サイトグラスコーヒー、めっちゃおしゃれ。確かおすすめされたやつこれですね。このブレンド、チョコクロワッサンとカフェラテ。そこがレジで、あそこが焙煎機があるところ。かなり広々とした店内ですね。なんだろう、コーヒーっぽくない、すごいまろやか。うん、美味しい。私がアイハーブでよく買ってるこのフリーズドライのフルーツとか、ここら辺のドレッシングも美味しそうですね。おー、ストロベリードレッシング。こういうなんかフルーツ系のドレッシング結構好きだったりする。ホールフーズはね、皆さんご存知の通りオーガニック食材とか、あとサプリだったりいろいろ売ってるところなんですよね。私がよく購入するアイハーブで取り扱ってるものもここで結構ね買えたりするので、オーガニックの野菜とか、あとフルーツもたくさんありますね。私このねハニークリスプっていうアップルが好きなので、帰りの飛行機用に買っときます。最後にね、こうやっていっぱい買っちゃうんだよね。入るかな。ということで、お家に戻ってきました。もう9時過ぎ。だいぶブラブラとしちゃいましたね。明日昼ぐらいのフライトなんで、ちょっと遅めに起きて日本に帰りたいと思います。ということで、今日は、旅行最終日のとある一日の動画をお送りしてきました。いかがだったでしょうか。また次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。